印象的なのはあのあれですね、神木君のことを、まああのまあ、僕がボコボコに殴るところ、はい、ありました。 あれは本当に許せなかったですね。あれ初日でしたよね、撮影初日だったっけか。あのこれですよね。そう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 、闇討ちですよね。そうそう、あそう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 、もうね、暗い中、ね、真っ暗な中後ろから突如襲われるっていう、まあ、まだだからその遺恨が残るそのところまだ撮る前だったんで、ただひたすら ね素晴らしい人間性なのにこれをどう恨むんだっていう、もう本当にこう練って練って練り上げて本当にムカつくって思って、いやいや、もうありがとう、こいつ。確かにその時の初日の宗さんはあの、まあ、久しぶりにお会いして、うん、で過去弁慶と義経、うん、でルローニでも一緒でしたし、うん、あ、宗さんおはようございます。ちょっとどうかしてたと思う。あ、ってなるほどと思って、で、まあ、本番とか、まあ、そ、あのその雰囲気の中本番進んでって、でワンカットずつ、まあ、やっぱ撮って OK が出るじゃないですか。でもう宗さんすごいのがその度にこう、まあ、芝居した後、うん、もうハーハー言ってるんですよ僕ら。ありがとうありがとうねっつってハグしてくれるんですよ。やめてくれよありがとうね、書かないでよ書かないでよありがとうねっつってよかったっていうのがもう、あ、宗さんだっていうのですごい安心してましたし心強かったです。いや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 、こちらこそ本当こう